くやぞ。まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう、美しくもがくよ。互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。来た昨日までは序章の序章で飛ばし読みでいいから、こっからが僕だよ。経験と知識とカビの生えかかった勇気を持って、未だかつてないスピードで君の元へダイブを。遥か彼方へ問い合って、千年周期を一日で生きしよう。8月のある朝、君は僕の前で歯に噛んで澄ましてみせた。この世界の教科書のような笑顔で、嘘みたいな日々を、規格外の意味を、悲劇だっていいから望んだよ。そしたらドアの外に言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で、僕ら遊ぼうか。愛し方さえも君の匂いがした。歩き方さえも笑い声がした。いつか消えてなくなる君のすべてを、この目に焼き付けて
置くことはもう権利なんかじゃない義務だと思うんだ。言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で僕ら恋をする。時計の針も二人を横目に見ながら進む。そんな世界を二人で一生いや何兆でも生きる。